木曽村の皆さん、おはようございます。僕は2年生の時から野球をやっています。みんなで協力して試合で勝つ時はとても嬉しいです。もっとヒットを打てるようにバッティングの練習を頑張ります。土日は小事業チームと合同で練習や試合をしています。木曽村のチームの人数が少ないので、ぜひ入ってほしいです。水曜日の夜はオフィスグラウンドで練習をしています。いつでも見学に来てください。今日も元気にいってらっしゃい。どこか